リカバリー炎の友情。2キロか。痩せるのは大変なのにな。まあでも大丈夫っしょ。多分むくんでるだけです。ここからリカバリーしていくぜ。大丈夫かな。さっき計算して150っていう数字を出したんですけれども、一
応そこがですね、あのノムさんの無酸素運動と有酸素運動の境目みたいなのが、はい、一気にそこまで上げちゃうと酸素が足りない状態になっちゃうので、じゃなくてゆっくり心拍を上げていくことで酸素は足りてるけど心拍数は上がるっていう状況ですね。次回ノムザップ、飲む服を買う。